さてさて、今日はもう告知したように、ね、ちょっとお二人にここ2、3年ずっと頑張ってます。まあ、地球さんはここ2、3年じゃなくて、もう十何年、そうでバすブルね。しかやってないんだけど、まあでも、そうは言ってもね、改めてやっぱりこう、検証的な、データ的なものが欲しいので、2人にお願いして、まあできるだけ、まあ、地球さん言わなくても全部バブレスでしか調合しないわけなんだけど、麻藤君にもちょっと無理をお願いして、バブレスでやってくれと、ね、いうことで、もうあらかた3年目なんだよ。ね。もうそんななんですね。丸2年は超えちゃってるからね。2人にテストしてもらってた、バブレスのフッ素コートのトリプルフック。これが、もう実際に製品化直前まで来てる。え、パッケージですか？おお。まだちゃんとデザイナーに渡してないんだけど、ちょっと待ってね。なんて大書い丈夫です。バラさないバーブレス。バラさないバーブレス。いや、書かないとさ、やっぱりまだルアーフィッシング始めて1年目です、2年目ですってお客さんもたくさんいらっしゃるわけなんで。それと、やっぱなるほバど。ブレスはバラしちゃうっていう恐怖感が、やっぱり大きいのよ、まだまだ世の中ね。すげえベタなんだけど、はっきり言って書くのが恥ずかしいんだけど、書いちゃわないとダメだなっていうのが俺の結論なのよ。で、やっぱなるここでほど。安心感得てもらって、実際に釣ってもらったら、あ、本当だ、バレないねって。いうとこまでいかないとね、もうほら、フックの業界じゃ、どのメーカーさんもバーブレストレブル出してるにもかかわらず、例えばうちなんかがプラグにバーブレス搭載しようと思っても、ハリヤさんの方が在庫持ってなかったりするんだから。それぐらい売れないのよ。そうですね。横浜くらいメバルが盛んなところでも、お店行っても全然バーブレスフック置いてないですからね。そこの壁を打ち破ってやろうと俺してるわけじゃないか。そうするとね、やっぱりこういう文言はいるね、恥ずかしくても。まあまあ、ね。だから、名前もトラスティンにしたの。つまり信用できるってこと。トラスティンバブレス35。で、14番、12番、10番。いいとこですね、メバルで。ね。あ、それでも10番はでかすぎて使う場所がないって思ってる人もまたたくさんいるからね。全然ね、10番でも10センチメバル食ってくるからね。で、スーパーフッ素コート。裏は、まあ、特殊フッ素コート処理で抜群の貫通力を誇ります、クローズドウェーブストレートティップ。この辺ちょっと後で、見てもらうんで。このトレブルフックは、もう、国内工場なんで、ああ、じゃあ、スケジュール通りに。すでにうちの分の数量確保してくださってるんで、ほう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 ん、う。それもあって、なんともあって、あ、ここは一発、せっかくね、YouTube やってるんで、2人呼んで、ちょっとね、現場の実況のね、どうだったかね、この2年、もしくは2年半を、ぜひぜひ2人の口から語ってもらおうと思ってね、企画したんですよ。ということで、佐藤君は、ジグヘッドとトレブルフック、どっちもバブレスでやってるよね。バブレスの、まあ、いろんな釣りしてるからね、難しい面もあるかもしれないんで、バブレス率何パーぐらい、ざっくり言って。可能なものは、ライトゲームだと潰せるものはバーブ潰しちゃってやってました。じゃあもう、例えばメバルとかに関してはほぼ100%。そうですね、潰せるものに関しては。潰せないやつがあるの？スミスさんのメバルフックだとうまく潰れないんで。そうなんだよね。あれ、バーブレス潰れないんで、バーブ潰れないんだよね。なんで？潰あしてれ、も、残っ潰ちしゃてうんですもよ。もっこりになってるね、潰しても。形自体がなんかバーブの形になんか打ち抜かれてるんですよね。
カットしてピッと出したわけじゃないんだ。そう、うん、はは、なるほどね。あ、でもまあまあそういうのを除いたらほとんど、はい、ジグヘッドも、ジグヘッドもいただいたあのフックあったじゃないですか。あれは本物のバブレスですからね。はいはい、うん、あれに鉛打って使ったりしてる。はい、まあ、ガンダム打って使ったりとかで、釣ってる釣り物がメバルメインに、あとクロソイ来たり、何が釣れてるっけ、いつもの兆候で。シーバス、アイナメ、ムラソイ、うん、その辺はまあスタンダードにいつも釣れる感じですね。で、はい、それらを僕の要求でもう2年半近くぐらいやってもらってるんだけど、どんな感じ、印象としては。印象としてはバーブついててもついてなくてもバレるっていう意味で言ったら変わらないっていう印象です。変わらない、はい、うん、もう少しその変わらなさ加減を詳しく言うと、これ毎日取った データじゃないですし、うんうんうん、あの抜け抜けのデータなんでちょっとあれなんですけど、うん、僕がその角さんに、あのレオさんに言われて兆候に行った時に何回かけて何回バレたかっていうのを 日にちでつけてデータをつけてたのがあるんですよ、うんうん、それが今日ちょっと計算しまして、うん、トータル526ヒット、うん、そしてキャッチできたのが447、うんうん、バレたのが79、うん、キャッチ率は 85% っていう数字が出てます。なるほどなるほど、はい、それはノートに付け出したからだもんね。はい、 85% です。このキャッチ率 85% だけど、はい、地球さんにねこれ質問してもダメなのよ、うん、なぜならもう十何年バーブレスしか使ってないからバーブ付きとの比較ができないんだよ。でも佐藤君は2年半か3年前までは全部バーブ付きだった。あ、そうですね、バーブレスほぼやったことないです、うん、ところがバーブ付きの時にデータ取ってないよな。取ってないですね、そこがあれなんですけどね、うん、そうなると、うん、あの体感とか感覚とかこう記憶でしか返事できないと思うんだけど、うん、バーブ付きだった頃に、500何、バーブなしで526、それ526ヒットね、526ヒット、うん、まあ仮にバーブがあった頃の500ヒットでキャッチ率が何パーぐらいだったような感じがある、はい、無理して言わなくて本当のこと言っていい。いや、多分ほぼ同じだと思いますよ。 80% 前後だと思います。そんなもんだよね、大体ね。はいはい、ああバーブついてるからってバレないなんてそんなこと全然ないですもん。バレるときはバレるから、うん、これおそらくこのどうだろうね、この5年で言ったらメバル好きここ3人いるんだけど、多分釣ってる数が一番多いような気がするよね。どうかな、地球さんもよく釣ってるからな、最近でもここ 4,5 年で言うと毎週行くしね。まあシーズンがだけど佐藤君の方が多分長いですからね。長いもんな、真夏でも釣るもんな、年がら年中釣ってるよね。単純なね、1回の兆候の数で言うと、うん、横浜ってやっぱ福島よりも結構釣れると思うんですよ、うんうん、まあでもやっぱりシーズンが長い分佐藤君の方がトータルで釣ってるんじゃないかなって気がして、ね、そんな気がするね、うん、俺はもう昔ほど回数いけなくなっちゃったから、もう全然2人にはもう全く追いつかないような回数しかいってないんだけど、そんなこの3人の中でもとりわけ兆候回数が多いというか、まあ釣った引き数が多いはずの佐藤君に聞くんだけど、はい、これは俺自身が磯のでかいメバルをばっかり狙ってやってた頃に何度か経験した悲哀なんだけど、はい、メバルってアジなんかに比べたら上あごめっちゃ硬いじゃん、はい、バーブ付きだからバレたこといっぱいあるよね。ありますあります。今角さんが言おうと思ったこと、今まるで俺が言おうと思ったんですもん。あの、バーブ付きだからバレるんだよね、そこ説明してちょっと、はいはい、見てるからみんな、あのバーブなしにしたら今まで、ま、メバルって大きくなると本当に上顎硬いんで貫通するってことが、まずこの顎に貫通するってことがなかったんですよね、うん、まあないわけじゃないけどやっぱり少なかった、うんうん、あのねバーブなしにしてバーブレスにしたら上顎貫通するんですよ、
ここの硬いところ抜けてここにかかってるから同じ力でね、はい、絶対バレないところにかかっちゃう、そういうことが多くなりましたね。そうなのよ、だから結局その蓋開けてみたらトータルバーブ付きだろうがバーブレスだろうがキャッチ率は変わんねえよという答えが出ちゃうんだよね、うん、トレブルがついてるとほぼ変わらないですね、うん、なおさらトレブルだと。これね、今日見てる人であのバーブレスを使ったことがない方はね、で今のメバルの上顎貫通だうんだって話がちょっとピンとこない人はね、一回やってみて、ちょっとこういう厚手の紙にバーブレスを買ってきてこう刺してみるの、何の抵抗もないんだよ。これね、ちょっとマイクに近づけるね。刺した瞬間の音に気をつけといて、音しないでしょ。これが同じ番手の針、これでいいか。あ、これバーブ付きだよ。これで刺すよ。聞こえた？うん、かなりよく聞こえますね。聞こえた、うん、こうやって聞こえますよ、はっきり。もう一回いくよ。ずっと言うだろ、うん、これ経験のない方は本当これね、あとでアーカイブになかったら10回ぐらい見直して今んとこ。本当にねやることは分かるけど貫通しないんだよね、バーブがあると、うん、ああいうこう硬い魚はアジなんかは全然バーブがあってもね、ほとんどまあアジングで言うとね、すごいティクトの矢部さん、ティクトじゃねえや、ティクトの矢部さん頑張ってる。で、矢部さんの動画見てたらよく言うんだけど、合わせなくていいって、ね、うん、巻くだけで刺さっちゃうよっていうぐらいバーブがついてても刺さりやすいんだけど、メバルとかね、チヌとかマダイとかになると針先がこの上顎に乗っかったまま貫通せずにガー、起きた、でかいでかいでかい、ポッってなっちゃうんだよね、佐藤君。君んとこメバルでかいから散々やられてるだろ。いや、やられてますよ。それが、はい、うん、どうぞどうぞ。はい、だからやっぱりあのバーブ付きでやってると、あの貫通させたいから強いタックル使いたくなるんですよね。ちゃんとフッキングしないんですよ。うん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 。そこ行っちゃうよね、今度は木が、うんうん、これ貫通しないんだったら竿をごつくしよう、硬くしよう、うんうん、今度は何が起きた？やっぱそうするとね、逆にバレるんですよね。なんで？やっぱりあの竿が硬いから吸収できないと思うんですよね。竿が吸収しないでね、魚の上、うん、ふっふって抜けちゃうんだよね、うん、空白で、うん、俺はもっとひどかったよ、うん、どうしよう。例えば一層のシャクメバル釣ろうとしたときに、うかつにも普通にシュガミノとか使ってたのよ。で、浅い出てる磯のそばへこうタイトに投げてこう巻いてたら、これぐらいでカッ、あ、乗らなかった、ショートバイトだ。で、フックチェック、ちゃんとまっすぐなってんだよ。で、また投げるよね、カッ、乗らないのよ。あー、ショートバイトだ。最初ずっと俺ショートバイトだと思ってたさ、全部当たってガーン反転するときにフックがいっぺん伸びて閉じてんだよ。これを3回ぐらいやると開きっぱなしなんだよ、若干。ほんで気がついたの、あ、これ貫通せずに瞬間的なあのバイトじゃない、あの磯の壁についてるやつってね、地球さん、はい、ボーン出てきてボーン食うじゃない。あれ貫通する間もなく骨に当たったフックが開いちゃうんだよね。うん、でバネだからピョッと戻ってアングラーは気がつかない。これに気がついた時に佐藤君、俺が何考えたかって言ったら、はい、これは太軸のフックにするしかないなのよ。うんうん、で太軸のフックにしたらいけると思ってたら大間違いだった。余計貫通しないのよ。そうですよね。ってなってね。で、もうタックルもどんどん取るためにごつくしていったら、さっき佐藤君が言うように、うん、貫通しないわ、竿硬いわ、遊びがないわ、やり取りでバレるわが増えちゃって、うん、じゃあ次はシングルフックってことになるんだよね。うん、うん、トレブルで3点あるから分散されちゃうよね、パワーが。うん、
で1本だったらバーンっていくんじゃないかってんで、俺も俺の周りのやつもみんなチヌバリの5号をね、の缶付きチヌバリの5号をフックプラグにつけてみたりとかね、うん、縦合いのフックがないからつって、逆か、縦合いがプラグ用だな、プラグ用、うん、横合いの缶付きしかないから、スプリットリング2個かまして無理やりつけたりとかさ、いろいろやってたんだけど、結局あの試行錯誤した日から結論どうなったかって言ったら、ある程度やっぱ曲がる竿でラインは細いままで、バーブレスだったら本当にクッだけで、あの少々でかいメバルの上顎でも貫通できるってとこに行き着いちゃったよね、うん、結論が、うん、多分佐藤君がこの特に僕がバーブレス使ってよとお願いしてからの2年以上でそこ随分経験したと思うのね。あ、そうですね、うん、その辺のショックというか衝撃をもう一回語ってくれる一番顕著だったのはあれでさ、あのシングルフック、あのジゲットの方の方の、うんうん、バーブレスのフック、あの、はいはいはい、テストしてットワークされたやつ、はい、あれの刺さり方がもう半端じゃなくて、うん、あれだってフッ素コートだもん、うん、そう、あ、もうあれはね体感したことがなくて、うん、あの刺さり方びっくりしましたね、うん、今までそのなんていうんですかね、こう結局口が硬いから口の中でルアーが動いて多分横にかかってるんですよね、うん、ここに、うん、ここにかかってるのがやっぱ今カキさんが言った通りに、あのあれです、あの上顎を貫通してかかってることが非常に多くなったね、うん、あ、じゃあ今まで横がかりしてたのは中でフックがこう逃げ刺さらないのか、逃げ場所探して横の柔らかくいっちゃったってこと、はいはいはい、多分そうだと思います。あのタイミング悪くて横に刺さったんじゃなくて、実はちゃんと上顎フッキングするようなタイミングでパチッとかけてるにもかかわらず、うん、逃げ場所だったんですね。面白い、それすごいいい話聞けたわ、うん、じゃないかなって僕は思ったんです。そうとしか思えないよね、うん、これね、ガマカツの針の設計の方をやってた方がいるの。この人と針談義をこうしてる時に、面白い話聞いた。俺その20年近く前だから面白かったんだけど、ガマカツにトレブル17って言って細い軸があるじゃん、地球さん。あ、はいはいはい、ありますね。あの細軸とそのしっかりした中軸太軸の貫通力とかキャッチ率の話をしてたら、うん、やっぱり針屋さんおもろいぜ。太い針はごつい針は顎を貫通するしか脳がなくなると、うん、でもファインワイヤーの弾力のある細いワイヤーので作ったトレブル17なんかは骨に当たって貫通できなかったら自分で逃げて探して口の中の薄皮を飲んだって。ほー、うん、なるほどね。この硬いだけの強いだけのフックポイント、フックだと貫通しなかったら薄皮もたわまないから口の中縫えないのよ、うんうん、なるほどね。当たったままだからもう逃げるしかないのよ、うん、で、うん、逃げて逃げて外れそうになってポンと外れたり、外れる寸前にこの口の柔らかいとこへ入ってっていうのはさっきの佐藤君の現象なんだよ、うん、実は、うん、だから大きなメバル取ろうとするときに、かつてはその太軸で無理やりドラグ締めてゴツンって抜くっていう感覚が、そのガマカツのデザイナーさんに聞いたときに、そんな考え方、そんなやり方があるのかと思ってね。あれですね、うん、意外に柔らかい針の方というか細軸の針の方が根掛かりしやすいじゃないですか、はいはい、こう外せないというか、なんかこう煽ってもそのまま刺さっちゃいますよね、うんうんうん、柔らかい細軸の針の方が、硬い針の方が意外にこう煽るとパンって外れてくれるんだけど、だから単純にね、バーブレスだけって問題でもなくて奥深いよ。まあそうですね、力学の世界ですからね、ああいうのってね。あとでその針の形、今回うちが出す針のね細かい形は後でアップの写真で見てもらって、そこでまたみんなにも説明聞いてもらおうと思うんだけど、佐藤君に大体ね、そのような思い出、まだ他にない、そのやりだしてから気がついてびっくりしたようなことは、何か思い出すことある？あとは自分のやり取りが下手くそだったなと思いました。え、それは？ですね、結局ですね、バーブついてる時なんかだと、こうかけて無理やりこう、引き剥がしてたと思うんですよ。なんていうんですかね。ストラクチャー。やり取りだと。うん。そうする、そのまんま
それをね、バブルスでやると、うん、まあ、要は、もう急に水面に浮かして、バシャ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 やるわけじゃないですか。あ、うん、その、無駄に魚を暴れさせるっていうんですかね。はいはいはい。それをやると、やっぱ、あの、外れちゃうんですよね、どうしてもね。あ、テンション抜けちゃうからね。テンション抜けちゃうから。からそれを分からないで最初やってたから、うん、今までと同じようにやってたんですね。うん、でそうすると、やっぱバレるんですよ。うん、ああ、自分ってすごく魚のやり取り下手だったんだなっていうのはすごい感じた。あ、それね、すっごいいい話してくれてる佐藤君。いや、ありがとうございます。ものまね問いかけてよかった。これなぜかというと、やっぱり針がダメじゃんって思うのよ、普通。うん、自分が悪いと思わないのよ。うん、だからいつまでたっても解決つかないのよ、そこが。うん、だからすんごくいいこと言ってくれた今。うん。うん、これ僕なんかそのまだ20代の時にね、木原師匠について回ってる時に、木原師匠がメバル釣ると水抜く時の音がしないのよ、暴れないのよ。で明るいとこで横でこう見てたら、3メーターぐらい深いところの物脇で延べ沢なんだけど、メバルクッとかけたそのまますーって立てると、下からメバルがさーっと上がってくるのが見えるね、明るいから。ヒューッと上がってきて、そのまま、なんだろうな、よどみないっていうのかな、スパッと抜いて、ポッとキャッチして、プッと外して、あの頃はみんな腰びくつけてたから、腰びくへポッと入れて、で、また次を餌つけて、ふわーっと投げるわけ、師匠が。2、3分してメバルが、息苦しいって、バタバタバタ。でも、俺が釣ると、水面で暴れるんだよ、バタバタバタ。ほらね、大きいよね。そこに気がついた日からやっぱり釣りの奥深さと自分が何をなんか足りないのかとかいうことにこう気がついていって、それが果てはその、返しのついた針とつかない針とをどう使えばいいかというようなことにも総合的につながっていくって話なんだよ今の。僕それあれですね、だからバーブレス使うようになって、うん、魚とのやり取りっていうものをやっぱ考えるようになって、あれですね、あの総じて言えることは大きな魚を取れるようになったと思ってます。ああ、なるほど、うん。ライトタックルでほぼやってるんで、まあ、メバル狙うのも、クロソイ狙うのも、アイナメ狙うのも、うん、テトラとかやっぱり磯場でやったりするんで、うん、それを魚を暴れさせちゃうと、向こうの方が強いんですよね、どうしても。なるほど、なるほど。あ、タックルより強いってことね。そうそうそう。佐藤君より強いってことはないと思うんだけど、ね。やっぱりね、ライトタックルですからね、50センチ超えるようなクロソイとか、うん、アイナメとかはやっぱり力と力で勝負したって勝てないですからね。北海道に行った時に、うん、カクさんと行った時にあるじゃないですか、あのボート乗ってクロソイ釣ったじゃないですか。うんうんうん、あの時にね、自分クロソイに針伸ばされちゃったんですよ。はいはい。で伸ばされてバラしちゃったんだけど、うん、それクユ君に行ったら、そんなに強引にファイトしちゃダメなんだって言われましたね。うん、あとあれですね、あのバーブレスを復旧させるんだったら、あの何て言うんでしょうか、あの雑なポンピングやる人は直さないと難しいですね。そうね、抜いた瞬間にバレたりするよね、バンって首振られたら。佐藤君がなかなかいい話をしてくれたんだけど、続いてもう昔からバーブレスしか使わない地球さんは、改めて今の話を、2人の話を聞いててどう思う？あ、いや、やっぱりなっていうのはあるんですよね。メバロ釣っててシーバスがかかったりとかって多いんですよ、うん、あそこら辺横までやってるとね、うん、で80クラスなんかもかかったりするんですよ、うんうん、で細軸のね、あのメバルフックちゃんと貫通するんですよ、うん、バーブレスならするね、うん、シーバスの口なんか相当硬いんだけど、するね、それでもねちゃんと貫通するんです。さっきさ、このペラペラの紙でやったじゃん俺、ええ、あ、事務所でライブやってた頃に紙がないから、あの段ボールちぎってきてやったの一回。すんごい音するよバブツキ、はい、バッツンって言うからね。でもバブルスはスッ、音がしないんだよ、スッって。でかいなそこだよねやっぱ、うん、で昔と違ってほら、あの大和さんのサクサスをはじめとしたフッ素コート、はいはいはい、まあこれもまだ両論あるよね、抜けやすいから、滑りがいい分、うん、だけど抜けやすいっていう前に、さっきから2人が言ってるようにやり取りがうまくなれば刺さりやすいの方が絶対にいいよね、うん、メリットは大きいですよね、うん、きっとね。懐まで入っちゃえば
むちゃくちゃテンション抜かない限りそうバレるもんじゃないからね。だってバレやすいって意味で言えば、カンズリトラウトの方がはるかにバレやすいんだけれど、みんな使ってるんですからね、うん、そのフッ素コートのやつを。だよね。ええ。うん、まあ技術とか、そのファイトの仕方とか、そういうあたりですよね。うん、そっち方向にさ、進んだ方が、さっき佐藤君が言ったように、バブレス使うことによってやり取りまで上手くなったって言ってメリットしかないじゃん。本当に。地球さんもね、毎週毎週横浜界隈、まあ全国もあちこち僕に遠征に付き合ってくれたり、ええ、すげえ魚釣ってんだけど、もうバブレスにして何年？約でいい？いやーもう、ね、野島に通い出した頃だから13年とかそんなもんぐらいはかかっあるかもしれませんね。13年ぐらいはもうバブレス一本やってやってるよね、でもうデータもクソもないよね。ですね。バブレスだからバレたっていう記憶が何パーセントぐらいある？バブレスだからバレたっていう記憶よ。ね、手元にとってポロリが下に床があったけど、うん、ワンバウンドして海に落ちたとかあるだろう、いっぱい。まあそれはありますよね。抜いちゃえば抜いちゃえばもうね、暴れてるとバレちゃ、落っこちゃうんですよね、勝手に。あのね、そうですね、ライントラブルとかで、なんて言うんでしょうかね、どうしてもラインをテンションを緩めなきゃならないっていう状況が発生した時ぐらいかな。ぐらい。そういう時ぐらい。うん。そうすると、日頃の釣りの中で、バーブレスだから、ファイトの途中で魚がバレたなんていう確率はほとんどないに近いぐらい？そうですね。あ、もしあるとすればだけど、そうかな、シーバスがかかっちゃってエラーアレされたとか、そういうレベルかな、うん、少なくとも俺、地球さんと一緒に釣り行くようになって10年経ってるわけなんだけど、はい、横で釣ってて地球さんがあバレたいうのあんまり見たことがないもんないつもバーブレス使ってるんだけどね。ですね、うん、なるほどね。まあね、ご覧の皆さん本当にね、まだ経験のない方はね、この3人の話をどう受け止めるかですよ。これやってみたら分かるね。はい。こんなか潜在的に思ってるバーブレスだからキャッチできないんじゃないかっていう恐怖感はね、この3人がねとりあえず保証しますよ。まずない。全部絶対ないことはない。でも佐藤君が冒頭にいきなりいいこと言った。バーブついてるからバラしたことがいっぱいある。俺もそうだ。貫通してないんだもん。ここのね、返しんとこで止まるんだよ、こう。で、針ってこう、後でまた図解で説明するけど、こう、U の字に曲がってるじゃん。俺が、まっすぐなとこが5ミリ入ってるだけの状態で骨になったって。だからバレるよね。これ全部ここまで、懐まで入ってなんぼだからね、針っていうのは。うん。そういうことも含めてね、きちんと考えてもらって、といいことづくめです。じゃあね、さらなる質問、地球さんは、はい、返し付きのフックが体に刺さったこと何回ぐらいある？あんまない？返し付きがかかったことはないですね。おお、それ優秀。じゃあある人は、佐藤君は？ないです。なんや、二人とも優秀やな。俺3回、4回ぐらいある。バーブレスにしてからがな、結構早くバーブレスにしちゃったからっていうのはあると思うんですけどね。ああ、まあ、うん、あと釣り歴の問題もあるかもしれないな。うん、なんせ50年選手とはそこがね、回数が違うけど、俺一番ひどかったのはね、メバルに使うフックぐらいだったら、こうぶつ持ちしようと思うときに、ツーッと手が滑って、あ、ジグヘッドなら口の中入ってるから、はい、刺さることないんだけど、プラグだと前と後ろとあるから、遊んでるやつがバトンっていくことがあるのよ。あります、あります。それはやります、自分も。うん、で、行ってーって。で、返しがついてるから、とても素手で抜けるもんじゃないんだ、あれ。うん、ガマカツのトレブル17の12番ぐらいのフック、細いフックでも、抜けないんだ、あれ。あれ、お魚さん大変だね、あんなもん刺さった。いいよ、自分が刺さってみるとよくわかるよ。でもまあまあ痛いながらこうプーって血が出てる、そのトレブル17が刺さってるのを手では抜けないんで、ね、ニッパー出して、ニッパーというかピンチというか
出してガッと掴んで目つぶってえいやって抜けるじゃない、メバルフックぐらいなら。俺一番しびれたのはね、バスやってた頃、うん、でトップで釣りたいもんだからアメリカンルアーのオールドタイプのちょっとでかいの使ってたから、うん、でかいんだフックが、これで釣れて喜んで友達に写真撮ってもらおう思ってバスの顎を捕まえてでっかいバスバーンと上げたらブーンと暴れてずらっと滑った後そのふっといトリプルフックがあの左手だったかどこだったかな、この辺バツンと直角に刺さったのよ。でこの針一本で50センチのバスがぶら下がったんだ俺の手に。で、パー暴れるから中で針先がグリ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 になって、もう0コマ何秒でわーっと地べたで下ろしたんだけど、それでもドタンドタンやるのを足でガーッ踏んづけて動けないようにして、もう激痛よ。で、もう動けないの痛くて。で、おー頼むわ、来てくれーって友達来てもらって、で、まずあのスプリットリングオープナーで針をリングから外してもらって、ここにトレブルフックついたままどうしようかって、ぶっとい針だから絶対俺抜けないと思ったから自分で、友達に引っ張ってもらっても抜けるような代物じゃないから、もういいやってここへ刺したまま、それ朝のね8時半か9時ぐらいで、で結局夕方4時半までそれ釣りしたの。これあ親指だのどっかこう手じゃない、親指だったような気がする。でもう刺さったんだけど、夕方にこれがどんなことになったかっつったら、アメリカのアニメで出てくるトムとジェリーかなんかが、トムかなんかがあの石ガンを伝って親指がブーッ腫れる時があるのね。ボエーッあの腫れ上がって倍ぐらいだったんだよ。で帰って病院行って麻酔打って切開して外してもらった。これが一番痛かったね。マーブレスはそれがないね。確かに痛いんだけど、バーブレスになってからも2回ぐらい刺さってんだけど、まあ簡単だよね、つってこう指でつまんでつっと抜けるもんね。これがいいのと、あとキャッチネット、あキャッチネットの布製のやつにトリブルフックが刺さって往生したことはあるでしょう、佐藤君。夜の暗い時に、あの網のあの繊維の一本になんでこんなとこでうまいこと刺さるんや、それも2つぐらい、あれ取れねえよな、あのシリコンコーティングされてるやつ。そう、バーブレスでも結構厄介ですもんね、あのトリプルとかかかっちゃうとね、あれバーブがついてたらと思うと本当にうんざりしますよきっと。そう、本当にうんざりするし、あとほらその日買ったばっかりのパタゴニアのダウンとかね、あのちっこい穴からダウン出てくんだよね、下手な抜き方したら。そうそう、うん、肌立つよ。それがね一切なくなった、うん、もう一ついいことがある、スタックしました、ね、でバーブレスの場合竿をギューッと曲げといてパーンっていうあのボーアンドロード外す技知ってる、はい、ね、ライン引っ張って竿を曲げてパーンと離すことによって、こうこのラインの張力がグーンと戻ることによってかかってるフックが向こうへ行って外れてくれる。これがバーブレスだと外れるんだけど、バーブ付け外れないんだよね、さ返しが刺さっちゃってるかないみたいに。これがロープが相手でもバーブレスだったらそれを何度かやってたらつるっと抜けるときがあるんだよ、うん、これは地球さんずっとバブレス出すから相当その辺助かったことあるんじゃない。そうですね、あと結局ほらルアーにゴミが引っかかってきた時も簡単に外れますからね、あのねゴミ置いところでやった時、うんうん、何かと手返し上がるよね。はい、よいしょ、じゃあ画像共有、これです、見えてるかな。おいいですね、見えてますよ、うん、まあね、拡大してるからえらい太いフックだなと思うかもしれない、実際細いよね、うん、ちっちゃくしたところで同じことだけど、
まあ、これ形状見てもらおうと思ってさまあ当然バーブレスですよ。で割とこうティップがそこそこロングティップなんだよね。うん、うん、急角度にキュッと尖らしたんじゃなくて、はいはい、うん、ここも刺さりやすい要因になってるし、うん、あとね一番見てほしいのはフックのこの懐形状が、うん、あそこ結構バレるバレないで大きく変わるんだよね、うん、でこれはあのこのフックはクローズドなのタイプで、はいはい、内側に向いてるね。あ、そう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 、この針先が内側に向いてる、うん、で、これだと分かりにくいのでここの部分この真ん中のシャフト部分に対してフックのティップが内側に入ってますよというのを見てもらうためにこれを同じ角度でここまで持ってきた、うん、そうするとここが水平なんでなるほどね、はい、でも針先が相当内側向いてるでしょって、ね、みんなに見てもらうためにこういう写真を買ってこれクローズドタイプね、まず一つ、うん、でこれがいわゆるストレートです、はいはい、針の軸に対してゲイブとフックポイントが全く水平向いてんだよね、これが進行方向が、うんうん、あらら、これをあのこういう細かいところまで見たことない人方がね今日見に来てらっしゃる方でおられたらこの辺ちょっと意識してほしいんです。でこのクローズドとクローズドとこれストレートっていうんです。で最近アジングの世界ではあのオープンゲーブが流行ってるよね、うんうん、開いてるね。今度は逆に水平じゃなくてちょっと外向いてるんだよねこう、うんうん、でこの3つはまずオープンは当然針先が外向いてるんだからあの針先が肉に乗っかりやすい、うん、で閉じてるやつは逆に乗っかりにくいよね、うんうん、なので、アジングには割とオープンゲーブがあれなんてこれ動かないんだ。アジングの場合はオープンゲーブが好まれるんだけど、アジの場合はオープンゲーブであっても一遍フッキングして巻いてる間に肉がここまで入ってくれるのよ、うん、骨が厚く分厚くて硬くないからほとんど。ところがメバルだとオープンゲーブだったらここまで入らない可能性が高いね、うん、だから余計ファイト中にバレたりする。でバーブレスにすることによってここまで肉が入りやすくなる。これもさっきから話してる通りだよねみんなね、うん、でここまで肉が入ったとしてもこういうラウンドのゲーブとこういうラウンドじゃないゲーブ、うん、どっちがバレやすいと思う佐藤君？ラウンドじゃない方か。うん、ここへ遊びが大きいと暴れた時に抜ける可能性が高いんだけど、はい、角度が内側に向いててなおかつここのが狭いよね、はい、で、この針の場合だとここまで刺さるわけだ肉が、うん、そうするとここの狭さが機能して一遍刺さったものが非常に外れにくい構造になってる、うん、こう、うん、なので今回僕が、バーブレス出すんだったらできるだけこうバレないフック形状を選択しないといけないなと思ったのね国産の針と洋物の針は拡大すると変だよね仕上げがね仕上げがもう何の溶接みたいなね、うんまあ、錆びてるのも割り引いてもさね、うん、違いすぎるよね。あのなんていうんだろう、溶接してる部分の滑らかさとかそのあたりのね、うん、あれの均一さとかそのあたりも全然違いますからね。いかにコーティングしてるとはいえデコボコはないよね。ええ、もうフックポイントが鋭さが全然違う。あと本質的なあれじゃないんですけど、メリットじゃないんですけど、あのクローズドゲーブのやつが口の中に入完全に入ってる時って一、うん、本かかってると他の針の部分があまり他にかかんないもんですから外しやすいんですよね。
言える言える、それも間違いなくある、うん、ナマズなんかかけた日には大変だから。そうなんですよね、上下の、ね、そうそう、普通の平行の針先になってるやつだとね、どうしても1本外そうと思ってもまた他がかかっちゃったりとかっての結構あるんですけど、内側向いてるから1本が内側の肉に刺さったら角度的にこれが刺さるようがないんだね、開いちゃって。そうなんですよ、うん、必ず物理的にそうなるようになってるからね、うん、ところがストレートは2本同時にかかることが普通にありえちゃう。結構ありますよねこれがね、うんうん、そうなると大変だね、口壊しちゃうよね、はい、僕らみたいにリリース派は本当にあれがちょっと辛い時があるよね、うん、2人とも針を手に刺さったことがないっていうからつまんねえな、なんか。いやいや、返しのある針がですよバブレスは刺さったことあるんだ。バブレスは刺さったことありますよ、あのメバル撮影しようとしてあのプラグのやつが刺しちゃったとかってのはなるほどなるほど、うん。